受験生の皆さん、こんにちは。では早速ですけれども、今日も過去問ですね。平成21年都立高校入試、社会大問の6ということでやっていきたいと思います。こちら現代史の問題です。問1、具体的に見ていきますと、年代を並べ替えましょうということで、都立高校入試、定番の問題ですよね。現代史において、年代の並べ替えとなってきますと、この第一次大戦、第二次大戦、これらをね、基準にして、その前なのか後なのか、第一次大戦と第二次大戦の間なのか、このあたりを、捉えてあげると、並べ替えやりやすくなると思います。まず、あですね、サンフランシスコ講和会議。これは、1951年ですね。第二次大戦で敗れた日本が、サンフランシスコ講和会議によって独立を回復していくという流れ。この歴史の流れを捉えてもらえば、第二次大戦の後であるということがわかると思います。い、これはヨーロッパ共同体 EC が設立されたということで、これは1967年です。第二次大戦が終わって、さらにその後の時代ですよね。昭和の中期の時代になりますので、あよりもさらに後であるということがこの段階でもうわかりますよね。そしてうです。ロンドンで軍縮会議。これは1930年ですけれども、第二次大戦の前ですよね。第一次大戦が終わって、第二次大戦が始まる前、第一次大戦が終わって日本が、だんだんと力をつけていきます。そこで軍縮会議が行われて、日本の軍事力を削減しましょうよとなってくる。それに対して反発するような形で第二次大戦に流れていくと、突き進んでいく。この歴史の流れを捉えてもらえば、うはですね、第二次大戦の前というところで、配置できると思います。絵です。パリで講和会議が開かれましたということで、これは、第一次大戦のね、第一次世界大戦が終わった直後ということになりますので、先ほどのね、ウの、軍縮会議よりも前になりますよね。このような流れを掴んでもらうと、もうあとは順番並べ替えるだけですね。え、う、あ、いという形で、回答の方、書くことができます。これね、先ほども繰り返しますけれども、ポイントは第一次大戦と第二次大戦。それぞれに対して前なのか後なのか、それを的確に捉えておくと分かりやすいですね。年代を並べ替えるというときに、簡単に答えを求めることができます。では問いの2ですね。これは、国連環境計画、国連難民高等弁務官事務所、国連児童基金、国連教育科学文化機関、これら、いずれかについて述べられた文章ですよ。それで、国連教育科学文化機関について述べられたものを選びなさいという問題なんですけれども、もう問題の回答としてはね、もう、絵ですよね。絵の文章を読みます。フランスに本部があり、世界の平和と人類の福祉の向上を目的に設立され、教育科学及び文化上の国際協力を通じて平和と安全に貢献している。もうまさに、教育科学文化と、いう文章が出てきてますよね。国連教育科学文化機関、名前そのものの文章が出てきてますので、もう簡単に絵の方を選ぶことができると思います。そしてもう一つですね、この文章で述べられている都市はどれか、地図から選びなさいということなんですが、環太平洋造山帯に位置しというところがありますから、もうこれだけでね、回答の方1ということで選べるのではないかと思います。環太平洋造山帯、太平洋ね、太平洋をぐるっと取り巻く形で、火山活動のね、激しい地域造山帯が、ね、世界の中にありますのでね、太平洋を取り囲んでいる国ということで、丸1、これはペルーですね。ペルーというのが具体的にわからなくても、回答の方はね、丸1と選ぶことができるのではないでしょうか。他ね、国連環境計画、国連児童基金、国連難民高等弁務官事務所ということで、それぞれね、説明なされてますけれども、これ、国連環境計画はアです。国連児童基金がイになります。国連難民高等弁務官事務所がウになります。それぞれね、文章の内容を読んで、
どの機関がどのような仕事をしているのか、ある程度つかめるようにしておいてください。では問いの3です。こちらは、我が国で開催されたある都市の主要国首脳会議、サミットですね。サミットの内容について書かれています。我が国で行われたのは沖縄ですよね。2000年に行われました。もうね、それだけで回答の方ね、年表から、時期を選びなさいということ。2000年、この知識があれば、うですよね。答えもあっさりと出ると思うんですけれども、文章の方を読んでね、ちょっと確認していきたいと思います。環境問題が国際社会において重要な課題であることを確認し、はい、環境問題ね、重要ですよね。皆さん丸つけておいてくださいね。前年に開かれた国連環境開発会議、地球サミットの成果を踏まえ、世界的な経済成長と環境保全との調和に取り組む決意を表明した。経済成長と環境保全との調和ですよね。ここね、重要ですよね。環境ばかりではなく経済の成長もね、我々、しなければいけませんからね。そこのところの調和、これが重要なテーマとなりました。また、中東欧諸国や旧ソ連からの独立国家などにおける改革に対する支援を再確認したということで、これでね、年表の方を見てもらうとわかるんですが、1992年、冷戦の終結とあります。これの後であることがわかりますよね。そして、東欧諸国のね、支援、このあたりが問題になったのは、アメリカ同時多発テロ、これが起きる前ですからね。アメリカ同時多発テロが起きることによって、もう世の中の流れが大きく変わりましたよね。東欧諸国などに対する支援、そこから、テロね、テロとの戦いの時代になってきますので、回答の方はうになりますよね。ということで、以上ね、平成21年都立高校入試の社会、解いてきましたけれども、とにかく年代の並び替えのね、問題が多いですよね。年代並び替える、例えば、あ、う、え、いというようなね、そのような答えが出てくる問題。これがとても多くなってますね。これも、すべてね、順番が正確にわからないと答えられませんので、なかなか難しい問題であると言えますが、まあ的確にね、どの時代に何が起きた、どの時代の人物が誰だというようなこと、確実に押さえておけば、これね、そんなに、複雑な問題は出ませんのでね、大まかな時代区分でできますので、皆さんね、試験に向けて、頑張ってください。